感知器交換、こちらの感知器はついてたんですが、取り外して今から新しい感知器、取り付けていきます。こちらの感知器は、1992年製の光電式スポット型感知器です。ただですね、ベース接続していきます。ではですね、作動式をしていきます。